私たちの暮らしとエネルギー、とても大切な問題ですね。火力、水力、そして電気のおよそ3割を支える原子力。今改定中の原子力の長期計画について皆様の率直なご意見を科学技術省までお寄せください。応募用紙をお送りしますので、はがきでお申し込みください。ご一緒に考えましょう。エネルギー、原子力のこと。